東かがわ市白鳥神社です。ここに来るのも40数年ぶりだと思います。親戚のおじさんに花火大会に連れてきてもらったことがあります。懐かしい。あ、社務所とかこっちな。拝殿。大和武尊は鶴になったんじゃないよね。白鳥になったんだよね。白鳥。姉ちゃん、これ白鳥神社で白鳥になって大和武尊見事が飛んできたよな。で、白鳥だろ。うん、白鳥。鶴、うん、はなんでだろうな。本殿はこっちだ。あ、こっちだ。うん、なんかお祭りを昔やってたような気がするけど、派手な。もう終わったか、ここ夏、秋まだかな。まだ夏祭りやってるのかな。夏はそんな。7月の30日は花火やるか。ああ。でも、アニちゃん、これサマーラ神社だけど、完全に当て字ですよね。どう見ても。そうですよね。ここも昔からの当て字らしいです。あ、そうですか。うん、最近の当て字じゃないか。岡山時代から。そうみたいですね。ああ。多分、乗り子の一部ですね。ああ。こじんまりしてるけど、なんか気持ちいい空間ですね。中でグリさんが払いしてありますね。ここが中之島にあったんですか。中之島です。岡山から中之島に勘定して、はい、で万年筆屋の社長が、はい、ああ社長さんの銅像はあちらでございますね。あ、社長の銅像もあるんですか、はい、そこです。あ、ほんまや。あの人が日清戦争から太陽戦争で生き残った人ですか。そうですね。商船に乗ってあちらこちら行き張りながら、で、一回も沈没させられることなく。そうです。あの人だけ生き残る。他の人は激甚しても、あの方は生き残っちゃったので。それを全部サマーラさんのご加護。はあ。すごい人がおるんやな。それで100歳まで。100歳、うん。だって明治生まれぐらいでしょ。そのもんですよね。あの時代で100歳まで生きるって言ったら、もう100、今の現代は110歳、120歳の人ですよね。